っております。名前を覚えてくださいとは言いませんので、なんとなくじゃがいものキャラクターいたなぐらいで覚えておいてください。そんなひなじゃがくんですが、最近悩み事があって不眠が続いているそうなので、皆さんその悩みを聞いてあげてください。優しい方はぜひひなじゃがくんがその辺歩いている時にでも、悩み哀れみの言葉をかけてあげてください。でもしくは無言で優しく肩をこう叩いてあげてください。よろしくお願いします。じゃあじゃがくん悩みを教えて。ひのじゃがくんの切実な悩み、じゃん。ツイッターのフォロワーが増えない。カエルとかのねグロい写真とかいっぱい載っけてるからだと思うよ、うん、続きまして、友達の作り方がわからない。楽屋でもいつも壁とかとお話してるもんね。ペットボトルの文字とかね読んじゃってるからね。続いて、せっかく仲良くなったのに暴言吐いてしまったりする。ブロッコリーとか言っちゃったりね。そろそろねあの優しいブロッコリーもね切れると思うよ。続いて、じゃあ方、はい、まあ、お友達との距離感がわからないじゃが、あのそれ物理的な心理的な、あどっちも両方の意味で距離感がわからない。あなるほど、はい。でツイッターのフォロワーが1日で50人減りましたじゃが、多分ね夜中にね連投しすぎなんじゃないかなと思うんですよね。寝なさいよね。あれね、寝れないのね。悩みすぎて、そろそろハゲる。元からハゲてるか。元からハゲてるね。はい。え、あとは？え、なに？なに？え、なんか怖いって言われるしって言うけど、まずこれがすごい怖いし、怖い怖い。なんかいっぱい書いてるね。なになに？なんかすごいいっぱい書いてある。ね、怖すぎるからさ、もうこれさ、やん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 踊ってさ、これ怖すぎるからお立ち上げしようよ。ね、この負のエネルギーを、みんなで吹き飛ばしましょう。それではミュージックスタート。Thank you.
れたね。終わりです。はい、ありがとうございました。ひどじゃがくん、そのまま踊ったのね。そのままだったのね。じゃあこの後はお写真撮影ということで、もうね、今日はザマリンもそのまま加わってくれてますので、そのまま楽しみましょうって感じ。